はい、こんにちは。これはですね、ルノーの、クリオ。これはルノーの、しかもクリオのクリオ2というね、でもですね、クリオの2代目が、1998年に登場しました。で、初代の基本デザインを継承しつつ、ボディ全体の丸みがつき、ヘッドライトも丸いものになっています。ボディは、3-5 ドアハッチバックで、投資レンジは4気筒、1.2L、1.4L、1.6L、4気筒、1.9L ディーゼルがあります。レジェンドしたメガーネと同様に安全性向上に力を入れており、サイドエアバッグや後部中央3点式シートベルトが用意されて、1999年に 1.4L、1.6L エンジンを DOAC 仕様が追加され、 DOAC2L 169HP エンジンを搭載し、各部をチェーンした RS のスポールも追加。さらに DOAC V 型6気筒3の230馬力を後部座席にも3つを搭載した高橋の5ターボの最強仕様のスポール V6 も付いていますね。で、さらにレース専用のベースとしてトルクシーもあり、2001年マイナーチェンジでフロントグリル、ギアの意識を変更したフェイズスープがあり、2005年のマイナーチェンジでフロント意識を変更されてフェイズスリープ。で、2005年に3代目が登場した後も、2012年まで、まあ、生産されていて、2代目クリオは世界中で、まあ、大ヒットをしたということなんですね。で、これが、その2代目のクリオになります。で、これが、マリスクの、まあ、ミニカーでして、これも昔は100円以上くらいで、確かダイソーであった、ミニカーですね。で、まあ、なかなかこのクリオのね、このふっくらとしたこの柔らかい感じがなかなか好きで、結構で、これはちょっとこう走りにね、ちょっと適したような、形になっているところがなかなかいいなというところで、なかなかこういうルノークリオ当時、この形が好きな、車のね前次第だったなということをまあ記憶しています。なかなかこれもこの後ろのこの前とこの後ろのねところもまあ気に入っているところでございます。どうもありがとうございました。